電車、大変失礼いたしました。この先にございます踏切におきまして、直前横断を認めたため、緊急停車をしております。現在、確認の安全の確認をしております。運転再開まで今しばらくお待ちください。お待たせいたしました。安全の確認が取れました。まもなく運転再開します。お立ちのお客様はご注意ください。